皆さんこんにちは、ボンドチャンネルツッチーパフォーマンスです。今回はボンドショップ大宮よりカスタムした車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのはいつもの富山の店長です。はい、よろしくお願いします。お願いします。そしてご紹介する車がこちら、見たことあります。そうですね、前ホイール入れてちょっと動画と一緒、走行動画か一緒撮らせてもらった車なんですけどね、はい、結構あの時点でいろいろやってましたけど、さらに今回、はい、カスタムさせていただきました。はい、ちょっと順番にご紹介させていただきたいと思います。はい、まずもう全体的に低くなりましたねそうですね、はい、これ今回はフロントサイド、あとまあこのミラーカバーかな、リープデザインのカーボンのエアロパーツを取り付けさせていただきました。もう全体的になんかボリュームアップしましたよね。そうですね、そしてやっぱもう下に伸びたかな、やっぱ当たんないか心配ですなんかすごく低さが強調されてるそう、そんで今回そのもちろんエアロはカーボンにクリアを入れてで取り付けしたんですけど、このラインをね、はい、さらにこの縁のこのなんていうんですか、アタックラインっていうかこう、はい、アクセントで入れてるわけですね。そうです。この黄色は何で入れてるんですか？これラッピングなんですよ。ラッピングなんですね。はい、ラッピングだけどなんかボディカラーの黄色と黄色みがなんかかなり近いですね。そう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 、なんかこう、まあ、それはまあ偶然っていうかね。あ、そうなんですか。まあまあなるべく合うやつを選んで3種類ぐらいあったんだけど、まあこれが一番合うかなと思って。でこんなに近い色になるとはっていう感じですかね。そうっす、そうっす。なるほど。特にこう先端の部分なんかこう傷つきやすかったりとか飛び石がこう当たりやすい部分なので、そうだ、ね、まあ、ちょっと保護する意味合いもあるのかなという。そうで、まあ、エアロつけてからプロテクションもまた全部これ貼り直してるんで、こっちも貼ってあるんですね。貼ってある貼ってある。なるほど。結構低くなってますね。どんくらいですか？3センチぐらいは。そこまでないか、2センチ。でも2センチここから入れると、隙間入れると3センチぐらいありません？まああるかな、はい、一番前で飾るとあるか。でこの先端もどのぐらいでしょう？2センチ3センチぐらい出てるんで、ね、3センチぐらい出てるかね。まあ、数字的なもので言うとかなりわずかですけれども、うんうん、全体的な印象だともうこれでぐっとこう低く、そう、ね、出たっていう感じがちょっとドキドキしちゃうね。ドキドキしちゃう。収める側としてはめちゃめちゃドキドキしちゃう感じの。そうですね。そしてこのリープデザインっていうのが、はい、国内のエアロパーツのメーカーなんで。そうですね。まあ、そのクオリティだったりだとか。はい。まあ、あとは納期だったりとか。まあまあ問い合わせとかもまあ、日本語が通じる安心というか。ちょっとこのコロナ禍で海外ものは確かにちょっといろいろ怖い思いしてるっていうのがあるんで。まあ、国内メーカーでちゃんと言葉が通じて電話で受け答えがしていただけるっていうのは助かりますね、はい、そこは富山さん的な一押しポイントですね。そうですねでこれ結構リップ他の動画でもちょっと紹介してるんですけど、こう表面だけのリップって割と多いじゃないですか、うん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 、そんな中このリープデザインのっていうのはちゃんとこうちゃんとこう下もあって、はい、下側も全部黒になってるというか、うん、一体のやつなんで。そうですね、ディティールもしっかりしてますんで。だからコードなんかも結構あって、はい、でそっち側がちょっと跳ね上げたデザインになってるんですね。そうですね、サイドがこうシュッて立ち上がった感じの、うん、はい、でこうカーボンの目なんかもかなり揃ってて。そうだね、まあ、まあ純正となんかか、まあ、まあ向きも一緒だし、はい、まあ、すごいいい感じかなと思います。そうですね、ちょっとエアロパーツ特にカーボンの選ばれる方は僕はちょっと声を大にして言いたいです、うん、ちょっとそのカーボンの向きとか、うん、そのカーボンが よれてないかとか、うん、ちょっとそういうのって結構重要だなっていう。いやいや、めちゃくちゃやっぱり、ね、うち、まあ、ボンドとしてはもうカーボンずっと見てきてるから、その辺やっぱ結構気になるところですよね。もう本当に安価なものだとこうカーボンがよれてたりとか、うん、ついであったりとかって珍しくないじゃないですか、うんうん、だからその辺やっぱりこのぐらい有名なやつとか海外の一流品なんかだとやっぱりその辺ビシッと揃ってて。そうだよね、昔のね、はい、カーボンはやっぱ夏を超えられないっていう。あ、もうひと夏超えるとよれよれになっちゃう、うんうん、まあ、ウェットカーボンというか乾燥がしっかりされてなくて。なるほど。樹脂が乾ききってなくてこのつけてからだんだん乾いていく工程の中でこうひしゃげていく。なるほど。最後ひしゃげたまま完全硬化する。なるほど。それはじゃあもう板金塗装に長年勤めてきた富山さんの経験談で語れるところ。いや今だいぶ昔に比べたら良くなったと思います。なるほど、うん、そして今回車高もすごく下がりましたね。そうですね、ロベルタで、はい、下げたんで、まあまあ危ないところはこうブシュッと上げられるんで。なるほど。そこはいいんですけどね。
確かにこの車高だとちょっとこういけるところ限られちゃうかなって感じですね。まあしっかり上げ下げできればまあいろんな状況で使っていただけるのかなと。そうですね、このピットの傾斜も上げちゃえば全然まっすぐ出られるし、まあまあ上げちゃえば心配ないっていう感じですね。でこのロベルタがダウンスプリングというか、あ、そうです、はい、短いバネとそのリフターのセットのものなんで、そうですね、まあ車内のスイッチそれで上げ下げできるんで、ちょっとこの後動きなんかも見ていきたいと思います。でこのアップ量も純正のリフターなんかより各メーカーのリフターなんかより全然こう上がる量も多いですね。上がるからやっぱりそういう意味でも、まあ、前後つけて、まあ、さらに安心をっていう感じですかね。あ、後ろもついてるんですか。後ろもついてる。あ、じゃあなおさら安心ですね、うん、なるほど。で動きも早いんですよね。早い。もう例えばコンビニだったらコンビニの前に着いてから上げれば十分。なるほど、うん、でそれ動きが遅い車なんかだと結構こうもたもたしててこうスマートじゃなかったりするじゃないですか、うん、純正今のねそのベンツアウディの純正とかやつは確かに30秒40秒、1分近くかかるかな。だから、ね、だいぶコンビニのだいぶ手前、コンビニに限らずですけどだいぶ手前から入れないといけないかな。それに比べたらやっぱ早いって素晴らしいよね。だからローダウンと実用性を両立したい方であればこの組み合わせっていうのは非常におすすめですよね。そうです、はいはい、このぐらい今回車高が下がってございます、はい、当然あの車高調純正ですから、まあ微妙な上げ下げの微調整はできる。微調整はできます、はい、そしてあとサイドが同じくリープデザインですかね、はい、これも後ろちょっとこうシュッと立ち上がったデザイン、ちょっと前に合わせたデザインになってますね、うん、なるほど、はい、そして横これ同じようにカッティングがあったりですね、はい、ラインが入ってます。これもじゃあ純正のラインをなんかそのまま生かした感じですね。この前とか特に後ろもそうですけど。そうだね、そうだね。シルエットが、まあちょっとこの立ち上げのところはこう、はい、立ち上がってる強調ラインというか、うん、まあそのまままっすぐにしないでこの形を追いかけてあげたっていう、なんかこう急になんか出てきたりとかなくこう、うんうん、純正と同じようにこうシューッと入ってくる。あ、そうだね、はい、なんで実際にはこれあれですね、じゃあそんなにこう横に出てないというか、出てない、そんななんか邪魔になるほどのなんかこの出づらじゃないかな。そうですよね、全幅のうちに収まってる感じなんで。そうだね、まあ、使い勝手も悪くならないんじゃないかな、うん、これ横もすごく低く見えますね、これ1枚足すだけで。そうなんだよ、そんでね、このラインが入ってるから、でラインまでちょっとボディと離れるから、それが余計ちょっとその強調しちゃうというか、地面との距離をあの近づいたのに強調されちゃう感じかなっていう。なるほど。あと今回このライン入れたんで、ちょっとこう黒い大きい塊がこうボテってついてるというよりかは、ちゃんともう1枚ついてますよっていうシルエットになってるんで、まあその辺なんかもこう分かりやすく、特に低さが強調されてるんでいいかなと。そしてリアも同じくエアロパーツが追加されてるんですよね。今回じゃ結構ガラッと変わりましたね、車の印象。ガラッと変わったんじゃないかな。ですよね、変わったよね。後ろはまあ、これはあの純正のディフューザーで、これはあの何パワークラのヒートプロテクター、まあ、これも前からついてますけど、にまたこのラインを追いかけて、でもう縦のラインもこれあの全然上から見えないですけど真下までずっと。あ、そうなんですね。本当だ、このカーボンのディフューザーが途切れるところまで一応カーボン、そうです、黄色のこのラインが入ってる、はい、ちょっとかなり立体的なリアになりましたね。そしてこのカッターがちょっと見慣れないカッターがついてるんですけども、そうですね、これちょっとあのワンオフで作らせてもらいました、はい、このディフューザーと車の全体的なイメージに合わせてってことですね。そうです、中の形がちょっと変わってましてでそこに合うようにあのこれをつけるのに加工して、はい、一回ちょっとこれバラバラにして中をこうちょっといろいろいろんなことしてまたこうだから見た目以上にいろいろ苦労してついてるわけなんですね。そこが一番苦労したんじゃないかなっていう。でもこういうこともできるわけですよね。だからでもこう、はい、もうついちゃうともうすごい自然に、うん、あのもう分かんないと思うんですよね。だからこういかに分かんなくつけるかってこれ結構あの見た目に全く分からない非常に苦労したポイントですね、はい、特にアベンタドールってやっぱりこの何ですか、エアロのこのここの部分の造形とマフラーのその出口ってこう、なんかもうマフラーの出口もそのリアのなんか造形の一部みたいな感じじゃないですか。そうですね、だからこうたまたまその好みのマフラーで車検通って理想の出口があればいいですけど、そうですね、それがない場合は、まあ、今回みたいにその出口を作ったりなんていうのもできるわけですね。もともとちょっと違う車外のカッターがちょっとでっかいやつがついてたんで、ちょっともうちょっとこの形を変えて
スタイリッシュにこんな感じこんな感じっていうのをこうお客さんと打ち合わせて、でまあまあまあやっぱ形はこの形がいいからなんか合わないねって言ってこういろいろ、はい、こんなこともできるみたいなんで、はい、お気軽に、はい、そうですね、ご相談いただければ、はい、いいんじゃないかなと思います。言ってください。はい、続いてちょっと社内のカスタマイズも進化してるそうなんで、はい、これ何ですかハンドルは。これこれそうなんですよ、ハンドルも、はい、なんかこう表のイエローが、はい、まあ、今回ねこうラインで増えて、はい、まあ、中もこうラインとかステッチとかがイエローで入っててちょっとイエローを増やしましょうっていう、ただその塗って増やすのどうやって増やすのっていうところで、じゃあもうステアリング、まあカーボンステアリングおすすめじゃないですか、はい、で、あのもうこのカーボンをいっそ黄色くしたらどうですかっていうあのちょっとって言う、ちょっとじゃないじゃないですかもういやでもこれ本当よくできてるんで、はい、ね、昔もちょいちょいこういうのって作ってましたけど、はい、まあ、久しぶりにイエローカーボン、まあ、カラーカーボンっていうのを作ってみました。でもっと言ったら、これレザーのパンチングの、ガングリップになってますけど、まあ、ステッチイエローでこのなんていうのパンチングの裏側にも実はイエローのこの布を敷いてから、え、じゃあ穴の中もこれ黄色なんですか。そうなんですよこれインパクトすごすぎません、ね、このパッと見、はい、まあ、外から見たら全然わかんないですけど、やっぱ運転する楽しみ、はい、もう運転しながら、いやでもこう黄色が視界に入ってきちゃう、運転しながらやっぱこう思い出を噛み締めてほしいこれインパクト半端ないですね。そうですね、これね、まあ、だから普通にこの作った人とオーナー以外これ分かんないと思う。そうですね、うん、やっぱこのカーボンに目がいっちゃうんで、このパンチングまではちょっと目がいかないんですけど、でも、しっかりこの、近くで見ると穴の中黄色っていうのよく分かるんで、いや、まあ、めちゃこういうこともまあできますよっていう、はい、めちゃくちゃ個性的なんで、こう万人受けするか、うん、みんなにがみんなにこう勧められるかっていうと、まあまあ、ちょっとそうじゃないのかなっていう気はしますけど、好みの問題ありますけどね、はい、でもまあ、カーボンステアリング単体の話でいうと、これステアリングの裏側にちょっとこの凹凸を、はい、ボコボコありますね、つけさせてもらってるんで、これ運転のしやすさはめちゃくちゃこう手にちゃんと引っかかるから、なるほど、すごいいいと思うんですよね。ちょっといい意味でこう乗用車ライクというか、そうです、扱いやすさがちょっと合ってるという、ね、だからこの本当丸型だとこう滑っちゃう時とかあるんで、なんか表面ツルツルなだけにちょっとここはもう形で凹凸作って、なるほど、まあ、どこ持っても運転しやすいような、ちょっとそういうこの D シェイプの下まで凹凸入ってるんで、まあ、どこ持っていただいても運転はしやすいんじゃないかなっていう、はい、ちょっとこの紹介させていただいてるスタイリングのインパクトがすごすぎてちょっと印象がかなり強烈なんですけど、まあ、実は仕上げ方次第でよってはそのすごくシックなのとか、あ、全然できます、シルエット変えずにその利便性だけ上げたりとか、はい、そうです、はい、そんなのもいろいろカスタマイズスタイリングとしてできますよ。そうです、はい、見た目にも機能的にもこれはちょっとこだわりが詰まってるんで、もうでもいいですね、なんかもう振り切れちゃってる感じと、もうこれそうですね、思い出がどんどんやっぱこう増えてって、はい、ずっと乗っててほしいなって今思ってますけど、もうこの走る不動産みたいな車でこう遊びまくってる感が伝わります、はい、ちょっとこうアメリカ感を感じました僕は。そうですね、はい、いやー強烈でしたね。そうですね、はい、最近ちょっとノーマルでタイヤホイールだけ変えて、はい、もうすごくシンプルでかっこいいですねっていう紹介がこう続いてたんですけど、うん、もうなんかやりきっちゃってこう振り切れちゃって、いややっぱりまあね、まあ、このなんだこの情勢のせいか、まあ、いろんな時代を経てとことんやろうっていう人がやっぱ減ってきてた中で、もともとボンドスタイルってとことんやる感じがやっぱり昔はあったんで、はい、やっぱ昔からいる社員としてもう嬉しいお客さんですね、はい、いやもうこういうやりきっちゃうかっこよさというか、はいはい、楽しさというか、うん、そうですね、はい、もう提案もいくらでもできます、はい、今日それを再確認しました。そうです。そしてこんなすごいお車に乗られてるオーナー様、はいはい、皆さんどんなオーナー様か気になりませんか、はい、もっと言うとどんなお家に住まれてるか気になりませんか、まあ、そうなんですよね。
これからちょっと交渉させていただくという形ですけれども、そうですね、ちょっとお願いしてみましょう、はい、なんと、はい、家の中に珍しいものもあるっていうことで、あ、そうなんですか、はい、お宅訪問シリーズにそのままつながっちゃいます、はい、ちょっとお願いしてみます。これちょっとあの、はい、相当強烈なのがもう容易に想像できます。そうですね、はい、そして他にも車いろいろお持ちなんですよね。そうですね、はい、なんかこう、まあ、7、8台あのお持ちで、はい、ずうずうしい土屋は車を見せてもらおうかなと思います、はい、あばよくばちょっとこの続編は、はい、ね、お宅訪問でお届けしたいと思います、はい、というわけでボンドチャンネル、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。